大塚駅北口にある大人気のおにぎりぼんご。なんとおにぎりなのに2時間待ち。道路の向こう側にもたくさん人が並んでいます。私は電話予約してテイクアウト。すぐに食べられます。新潟産の美味しいコシヒカリになんと56種類1000以上のラインナップ。ランチセットは2つのおにぎりにお味噌汁がついたもの。私は大人気の筋子と鮭、卵黄と肉そぼろのセットにしました。中には具がぎっしり詰まっていて大きめのおにぎりでとっても美味しい。お味噌汁はなめこ汁。もろもろトッピングして1450円。皆さんもぜひお試しあれ。